あら。何はともあれ、兵糧は最重要事項です。少しの過ちも許されません。我々と幕府軍の衝突が日に日に激しくなっている今、いち早く後方作業の安定化を図る必要があります。は、再考してみます。ご安心を。以前手に入れた物資もありますので、軍隊の拡張も進んでいますよ。人手不足だった頃は苦労をかけましたね。軍隊の拡張、それは良かったです。今回は、ん、鉄平じゃないか。お前、渡辺島に戻ってたのか。その方は、へへ、三五宮様のお客さん。それってまさか最近軍隊の中で噂になってる無限の力を有し、鼻つやは百発百中、そして体は金剛のように硬い、あの新人か。なんでそんな噂があるんだよ。お二方とも遠路はるばるお越しいただいたからには、きっと何か急用があるのでしょう。これ以上私が邪魔をするわけにはいきません。では三五宮様、私はこれで失礼します。三五宮様、先ほど大久保の兄貴から、少し前にある方から手紙が届いたのです。その方は渡辺島の構想を支援するために大量の物資を送り届けてくださいました。そのおかげで我々はやっと兵力を確保し、幕府軍と正面から立ち向かうことができるようになった。私も疑念を抱いていますが、ただ渡辺島の資源はあまり、相手側の要求も同行したものではありませんでした。ただ我々に全力で幕府軍、彼らの目的が何であれ、少なくとも目的は同じです。ここは一体表に出るのを避けたい。もちろん警戒を完全に解くわけには。三五宮様、前線への食料供給も良くなるのでしょうか。ご安心を。もう手配してあります。よかったです。あなたたちにも苦労をかけてきましたね。メガリレーが発令され、今後は私も後方勤務部隊と相談し、しかし我々の物資は有限ですので、勝利するまで。じゃあメガリレーはいつ終わるん。その質問は、メガリレーの発令はもともと奇妙なものでした。天領奉行が突然メガリレーを実行し始め、将軍様もメガリレーがもたらす戦争に目をつ、それらの謎を解き明かさなければメガリレーは終わらないでしょう。しかしこれだけは保証できます。今一度確認させてください。渡辺島と抵抗軍の現状について。わかりました。渡辺島特別行動隊メカジキ2番隊の隊長に任命します。え、これは何ですか。メカジキ2番隊、あのメカジキの名を冠する特別、うんうんうん、特別行動隊に加入するだけでも困難なのに、一気に退治。掟破りの任命ですが、あなたの英知、勇気、力は隊を勝利に導くことができると信じています。やったー。じゃあいつ。メカジキ2番隊は現在本島南西の山岳で待機しています。近頃は浪人が騒ぎを起こしていますので、委任状はすでに用意してあります。彼らに見せてください。特別行動隊にいる者は皆渡辺島の精鋭です。じゃあ僕は三五宮様、僕も抵抗軍に貢献。もちろんありますよ。後ほど任務を完璧に遂行することを約束します。君はメカジキ2番隊の隊長になったけど、僕も君に負けないぞ。しし、おお、気をつけていけよ。無理はしないようにな。ミニモ。